おはようございます。釣り子 TV です。本日のルアーはこちら、往年の名作中の名作、ジョインテッドクローマグナム。ね、これは釣れちゃうやつですよね。これでね、魚が釣れたので、まずはこちらをご覧ください。来たよ。よし。ジョイクロマグナム糸目。どうかな。あ、ちょっと小さいね。あ、よいしょ。よいしょ。はい、なかなか釣れない時間帯だったんですけど、ジョイクロマグナムにねしたら一発でしたよ。こんな感じでね。大きいルアー、小さいね、魚が食ってくれるね。178とマグナムの使い分けですけど、案外マグナムの方がね、グイングインってね、水を澄んでね、178より釣れちゃう時もあるんで、ぜひね、投げてみてください。で、タックルですけどね、こんな感じで、エクスセンスにバンタム。そんで、PE のね、オルトロスの4号を入れております。そんで、持ってこんな感じの、ジョインテッドクローマグナム。じゃあ引き続き頑張りますよ。はい、最近はですね、ほんといろいろなビッグベイトが出ていて、それでもってそういうのを買ったりして ね、それで釣ってみたいなってのもあってね、あんまり投げる機会が少なくなってきたんですけども、まあなんていうか、当たりが少ない時とかね、ピンチの時とかね、あーここは一匹欲しいななんていう時に頼るのは、やっぱりこのね、往年の名作ジョインテッドクローのマグナムっていうことでね、久しぶりにね釣れたんですけども、どんな感じのねセッティングかね、ちょっと見ていきたいと思いますが、まずはね、こうこんな感じのね、鮎のところに、まあ、スプリットリング、これをつけております。これね、そのまま交換もできるんですけども、あ、まあこれに自分 PE ライン直結だったりするシステムなんで、もうこれに直接ね PE ラインを結んだりっていうこともありますし、これにねそのまんまスナップをつけたりっていうこともありますしっていう感じでね、こんな感じのね、やつをつけております。で、腹回り、はい、こんな感じでね重りを貼り付けております。結構ねベタベタにつけてますよね。で、幅広だったり、細長だったりするんですけども、ここね、お尻のところにね大概重り貼るんですけども、その重りを貼るのと同時に、結構ねこの尻尾が脱落するとね、なんかちょっと寂しい気分になるんで、尻尾脱落防止の意味合いも兼ねて、こんな感じでね、線をするような感じで重りを貼り付けてっていうね、こういう貼り方ですね。厳密に何グラムっていうのはないんですけど、これ使ってるとね、結構重りって、めくれて飛んでいっちゃったりするんで、そうしたらまた適当にね、なんだろう、切って貼ってっていう感じで、特に、何っていうね、細かい、重さ指定とかセッティングっていうのはないんですよね。で、これで、なんでかっていうと、独特なこの綺麗な S 字を描かせるっていうよりも、常にですね、友達に教えてもらったんですけども、ちょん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 ね、ロッドアクションを入れて、まあ、小刻みに平を打たせるってわけでもないんですけども、ブルッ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 、ね、いう感じで、なんだろう、ストップ&ゴー、みたいな感じでね、使っていくので、そんなに泳ぎが抜群に綺麗に出るところを求めてるっていうわけでもないので、こんな感じでね、適当にここら辺にもね貼ってたんですけど、まあここ剥がれちゃったりしたら、じゃあこっち貼るかとかね、ほんとね適当な感じでね、大勝負なんですね。シーバスのこの白パターンで使うときはっていうね、
ブラックバスの時とかね、もうちょっと厳密にアダコーダやったりするっていうこともあるかもしれないんですけども、どちらかっていうとそのこの城の塊の中にぶち込んで、それでもって、まあ、ジャークジャークしてね、これプルンプルンプルンってね、プッパッパッって本当綺麗にこうキラーを打ってほしいとかそういうことではないので、この城の中でちょっと、ブルッとした感じのね、異質な動きが出せれば OK っていうことで、こういう感じでやっております。で、針もね、結構その時ある針を適当にくっつけるので、厳密にどっち何番どっち何番っていう感じではやってないので、この針もね、だいぶ錆びてきたので、交換する時はね、また最近お気に入りの BKK の、まあ、適当なサイズに変えたりするかなっていうね、それによってちょっと沈むようになったりちょっと浮くようになったりとかあるかもしれないんですけども、そんなのも含めてね、なんか適当にやってるとベストセッティングが出て、当たりルアーになっていくというか、で、また重りが外れちゃったとかで、あれなんか最近釣れないなとかで、また重りを張り直したりして、そのうち釣れるようになってくるっていうね、そんな感じで、ラフに適当にやってみているところを具合よく釣れております。で、ジョイクロに関してはね、本当ジョイクローラーであるとか、あとシフトでしたっけ、なんか多連結ボディのやつとか、あとはサイズ展開の方も何かこれと尺腕の間っこのサイズが出るとか出ないとかね、いろいろな、噂がね、SNS とか雑誌とかで、ね、見ることができますので、まあ、そこら辺が出たらね、またね、頻繁に投げるようになってくると思うんですけども、まずはね、もうほんと殿堂入りなんで、ね、もうこれ投げたら釣れちゃうでしょ、1個は持ってないとねえっていう感じのルアーなんで、多分今年はどうだろう、なんかね、他のね、買ったでっかいやつね、また別の投げちゃうかもしれないんですけども、これもね、困った時は、あ、どうしても釣りたいなーなっていう時はね、またこれのお世話になると思いますので、動画に登場してきたりするっていうこともあると思います。で、この色に関してはね、本当、普段はね、昼間使っているんですけども、まあ夜使ってもね、めちゃくちゃ反応がいいので、なんとも、ゴーストであり、ね、白もくっきりありっていう感じの綺麗な色なんですが、引き続きね、見つけたら、ちょっとね、これなくなるとね、色に関してはね、この色がね、本当溺愛しているので、なんとかね、もうプラ1ぐらい欲しいんですよね。これなくなっちゃうと困っちゃうんで、っていうことで、色に関してはね、こんな色が好きだな、ということで、やっております。なんともまとまりがなくなってきましたが、はい。というわけでね、本日の釣りコー TV はこちら、往年の名作、ジョインテッドクローマグナム。これをね、シーバス釣りに入れたら、まあ、やっぱり釣れちゃうよね。こういう動画でした。はい、釣りコー TV でした。また会おうぜ。